なんならそのギター業界を飛び越えた別のメーカーさんだったりなんていうのも本当にその一挙に集結する大きいイベントになってますので、ぜひぜひどしどし見に来ていただければと思います。遊び心もちょっと入れたりなんかした鬼太郎の方はですね、以前から SNS なんかでも推し問答をしていた場面もありましたけれども、メガネのパリリキさん、こんにちは、ケーズギターワークス吉松です。こちらの動画はタイトルにもある通りですね、イベント出展の動画になります。来たる5月の13日土曜日、14日日曜日、大阪のですね ATC ホールというところで開催されるサウンドメッセ2023ケーズギターワークス出展することになりました。はい、ということで、まあこちらサウンドメッセっていうのはまあ皆さんご存知だと思いますけれども、国内では最大規模と言っても過言ではないイベントとなっておりまして、まあこちらがですね、まあずっと感染症の影響でですね、今回4年ぶりぐらいの開催になるのかな、しばらくなかなかこういったイベントができない状況が続いておりましたけれども、今回晴れてイベント開催ということでケーズギターワークスも出展することとなりましたですね。イベントの方の、出展のギターの予定に関しましては、これまでちょっと動画の方で伊集院と佐護の高山さんの方で動画を撮ってたりなんてのもあるんですけれども、今回佐護さんとのコラボモデルということで、そちらを皆さんに見ていただく機会にしようかなというところが一つですね。そのコラボモデルっていうところで言うと、ケーズギターワークスって割とその溶剤を使うことが多い中で、今回佐護さんとのコラボということで、佐護さん秘蔵の木材からケーズ1を、ベースにちょっとですね、今までうちではやってないような遊び心もちょっと入れたりなんかしたモデルになる予定です。現在今絶賛制作中なので、今後写真とかお見せできるか、もしかしたらこの動画の段階ではもう出てるのかなっていうことではあるんですけれども、そちらの展示だったりなんていうこともあったりとか、あとはなるべくちょっと新作だったりを持っていきたいなとは思ってるんですけれども、ちょっとまだですね制作の方とかはバタついちゃってたりするので、最終的にちょっと何を持っていくかっていうのも会場のお楽しみにしていただければ幸いです。はい、あとですね、こちらのサウンドメッセで、大阪にケーズギターワークス行くということでですね、自社でのイベントなんかも実は企画してまして、そちらもこの動画の中で今ご案内させていただこうと思うんですけれども、メガネのパリミキさん、伊集院と佐護の高山さんの動画ではメガネのミキだ、メガネのパリミキだなんていう推し問答をしていた場面もありましたけれども、サウンドメッセの前の日、心斎橋、雨村、雨村でイベントしようかなって、ね、その一緒に パリミキでね、パリミキの2階で、そうパリミキってあれですけど、あの時ずっとパリミキパリミキ売ってたじゃないですか。パリミキって僕ら同い年なんですよね。同い年なんですけど、僕らの時代にパリミキとは言うてなかったじゃないですか。なんて言うんですか、メガネのミキでしょ。パリミキとメガネのミキ一緒なの？一緒やって。メガネのパリミキ、メガネのミキ、メガネのミキやんけ、お前。メガネのパリミキさんでですね、そこの2階かな、イベントスペースになってるんですね。でそこのイベントスペースをちょっと、お借りしてという形で、サウンドメッセの、開催日の前の日ですね、5月の12日こちらに、佐護さんと共同イベントという形でですね、コラボモデルのお披露目であったりとか、あとその例えば演奏をしてそのサウンドを聞いていただいたりとか、もちろん代表のトークショーというか、どういったコンセプトでそのモデルが作り上げられたのかとか、そこのモデルに対する、バックストーリーというか、なんかそんな感じのこともいろいろご説明しながら、皆さんでワイワイしようじゃないかというイベントがまず一つで、13日サウンドメッセでいうと1日目、13日の土曜日ですね、こちらの、夜にはですね、ケーズギターワークスの方で西尾智也さんですね、いつもうちのギターシグネチャーも、TL トラットも含めていつもお使いいただいてますけれども、西尾さんを招いてですね、ミニライブという形で、セミナーミニライブといったらいいのか、その演奏を聴いていただきながら、うちの製品であったりとか、そのもちろん TL トラットなんかも生でこのプロが演奏するなんていうのも聞いていただけますし、鬼太郎の方はですね、以前から SNS なんかでもお伝えしてますけれども、ピックアップを丸ごと変えたというモディファイをしてましてですね、でそのモディファイの5のサウンド、西尾さんは新鬼太郎という呼び方をしているので、今後うちでも新鬼太郎と呼んでいこうかなというところなんですが、ピックアップとかを乗せ替えた新鬼太郎状態でのサウンドだったりとかっていうのを皆さんにお聞きいただこうかなと。こちらもですね、やっぱりなかなかね、関西では見ていただく機会も少ないかなと思いますので、できるだけ私たちもですね
ね、そのあのシグネチャーモデルであったりとか、まあ、あの新製品だったりとかっていうものをあのサウンドとしてちゃんと聞いていただけるなんかイベントをやりたいなということでこちらも企画しましたので、ぜひですねサウンドメッセ、大きいイベントですのでサウンドメッセも楽しみにしていただければと思いますし、パリミキの方でのイベントも楽しみにしていただければと思います。でとですね、詳しい概要だったりとかっていうところは今後 SNS とかであの、まあ、情報というか出していこうとは思いますので、もし、気になるよっていう方がいらっしゃればあの SNS の方でいろいろご確認いただいて、ぜひ直接お会いできればと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、ちなみにですね、サウンドメッセの方ではですね GEN 楽器エンジンオブ日本ですかに、まあ、ケーズギターワークス参加してまして、であの GEN の方のステージっていうのがあるんですよね、サウンドメッセの中で。で GEN ステージでも、ちょっと時間は15分ぐらいで限られてはいるんですけど、こちらの方でもケーズギターワークスプレゼンツという形で西尾智也さんを招いた、ミニライブ、こちらも開催しようと思っております。こちらに関してもですね、まあ、限られた時間ではあるんですけれども、皆さんに、ぜひ楽しんでいただければと思っての企画ですので、ぜひぜひどしどしあの見に来ていただければと思います。はい、サウンドメッセに関してはあのもちろんケーズギターワークスだけではなくて、あのコラボ相手だったりするサゴさんもそうですし、まあ、その GEN という枠組みのいろんなメーカーさんもそうですし、なんならそのなかなかお会いする機会のないメーカーさんだったり、なんならそのギター業界を飛び越えた別のメーカーさんだったりなんていうのも本当にその一挙に集結する大きいイベントになってますので、ぜひあのギターはあんまり分かんないけど、例えばちょっと、まあ、うちの会社で言うとクイーンがちょっとお好きな方だったりとか、もう全然あのブース来ていただいてギターとか弾けなくてもいいので、ぜひあのそういったあのあこれブライアンのあのギターのシェイプなんだ色なんだみたいなのだけでもまあ見ていただいたりとか、あのそういうことにもなれば嬉しいなと思っておりますので、ぜひぜひご来場いただければと思います。それでは当日お会いしましょう。よろしくお願いします。We'll be right back.